姿勢が悪いと気分まで落ちる。実は姿勢と気分には深い関係が。背中を丸めた前かがみの姿勢は脳に落ち込んでるって信号を送っちゃうんだって。逆に胸を張って背筋を伸ばすとポジティブなホルモンセロトニンなどが出やすくなって自然と気分も明るくなりやすい。海外の研究でも良い姿勢の方がやる気も自信もアップするって結果が。つまり気分が沈んだ時こそまず姿勢を正すが正解。落ち込み気味って時はとりあえず背筋ピンってしてみて。